どうして、どうしていつも、スバルとマツダは争いの種にされちゃうの。ゆっくり霊夢ちゃんと。解説役のゆっくり魔理沙だ。とは言っても、今回はとあるコラムで書かれていた、この、スバルとマツダの車の 4WD、って他のメーカーよりよくね。っていう比較の内容だな。それが争いの種だって言ってるのよ。ウク主的にはスバルを応援したいが、最近ロードスターを、買ってしまったから、マツダも応援したい。ぐぬぬ。そんな目くじら立てなくても、そんな意見もあるんだなってくらいでいいのでは？どうせコラムに書かれてるような内容だし。こうなったら、この後の内容を見て、スバルとマツダが、好きな人はそれぞれツッコミを入れてみてね。てなわけで今回は、逆張り、スバルとマツダの 4WD は他社より優れてるのか？300万円以内ゆっくり解説、を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。さて、今回話すコラムの内容からどうして、スバルとマツダが、300万円以内の 4WD として他社より優れているのか見ていこう。ちなみに、スバルだと呼び方は 4WD じゃなくて、AWD だからそこんとこよろしく。はいはい、スバリストのうんちくおつだぜ。それで話によるとマツダとスバルの 4WD は違った方向性での素晴らしさがある。基本的に他社の300万円以内における 4WD は、パートタイム方式が多く、常時4輪を駆動させるタイプが少ない。一方で、スバルについては常に4輪を駆動させることができるので、まずなんちゃって 4WD じゃないからいいって話をしている。まあ、燃費のことを考えるとパートタイムの方が理にかなってるっていうのはあるけどね。滑った時だけアシスト的な感じで後輪に力を与えてくれるあれでしょ。日常生活で使う分には全く問題ないと思うけどな。ただ、雨や雪、砂利等の悪路走行時や、坂道発進等のバランスの、いいトラクションが必要な時は AWD はとても重宝する。我がスバル王国民の中でも、大雨の時のスバル車は水の流れに足を、取られないで、ぐんぐん進めるって大絶賛しているしね。オプション込みで300万円以内でギリギリ買えるモデルもあり、スバル入門編の、モデルであるインプレッサや、XV から進化したインプレッサの SUV ことクロストレック。300万円から少し足は出る。なんかは、選択するオプションにもよるが、300万円以内で購入が可能だったりする。他にも、フォレスターやレボーグなんかも素晴らしいけど、これらは300万円を超えてきてしまうから厳しいわよね。フォレスターは一応299万円からだから、該当しそうではあるがオプションつけられないしね。インプレッサやクロストレックでも、スバルの AWD 技術に手抜きはない。特に雪国で使うのであれば、車高を上げているクロストレックなんかおすすめだな。生活用の雪国スバル車といえばフォレスターって、イメージもあるけど、クロストレックでも十分よね。クロストレックは最低地上高 200mm だし、フォレスターと 20mm しか変わらない。この件を聞いたスバル好きの反応はというと、北海道ですが、クロストレック全 XV 本当に多いですよ。確かに考えてみれば、フルタイム4駆で、あのサイズ感と、最低地上高って考えるとクロストレックしかない。意外と大切なのがサイズ。例えばランクルとかは確かに雪には強いけど、一般的な冬道には微妙。大きすぎて生活道路ですれ違いできないし、幅的には立ちを走りがたい。それに巨体、イコール重量級ってことで、凍った路面で止まりにくいのもある。スバルはさすがに総合雪国性能と、歌うだけあって、冬道のことをよくわかってると感じるね。スバルに求めるのはほぼそこ。燃費なんて悪くても、雪国で運転できる車が大事。スバルの AWD は種類が豊富だがエントリークラスから、性能が高く、上位向けのものはものすごく性能がいい。300万円以内となるとスバル、フォレスターツーリング一択となる。いいボクサー搭載で、上級グレードのアドバンスと、同じパワーユニットになるので、結構お買い得。スバルの AWD は基本的に常時駆動しているので、それ以外の、スタンバイ式と違ってまず滑りにくいのがいいところ。夜中や早朝の凍った道を安心して走らせられるのはスバルで一択でしょ。燃費が悪いって、乗ってる本人はあまり気にしてないですよ。雪国なので燃費は、冬の保険代と安心料と思えば安いもんです。フォレスター乗りより。燃費か安全性選ぶなら安全性。雪道ストレスなく運転できるスバル最高。フォレスター、レボーグと乗り継いだが、スキーや、登山のために走る雪道で困った経験がない。スタックするなんてまず怒らない。このように、燃費については安全性能を考えれば犠牲にしてもいいだろうって人が多い。よくスバルは燃費がクソって言われるけど、それは確かに間違ってはいない。だけど、それを犠牲にして事故時の安全性、事故回避の安全機能、そして、どのような悪路のコンディションでも、一定以上の、パフォーマンスを発揮してくれる走行性が魅力だからね。
コメントにもあったけど、保険的な意味で燃費には、目をつぶる人が多いわよね、スバル乗りは。最近ではガソリンが高騰してきており、燃費を気にしたくなる気持ちもわかる。だけど万が一のことを考える人であれば、スバルという選択肢は悪くないと思う。てか、ガソリンの二重税なんとかしなさいよ。それがなければガソリン代が数十円下がるんだから、EV だけ優遇されてて許せん。まあ国は必死になって EV シフトを進めてるからな。それはしゃあない。そんでコラムの続きなんだが、話は変わり松田の話。松田はスバルと違って、常時 4WD じゃないんでしょ？そうだな。松田の場合、滑る直前の挙動をたくさんのセンサー使って、判定している。だから滑る直前にパワー絞ったり、ブレーキ油圧を抜いたりしている。そのためバランスを大きく崩さない気候みたいだな。なるほどね。雪がそこそこ降る地方の街乗りとしては、十分な機能だと思うわ。そうだな。雪山とかがっつり雪が降るところではスタックが心配になるが、除雪が行き渡ってる地域では十分すぎるアシストだ。それでこの松田の話に関するネット民の反応はというと、松田の AWD には2つの世代があるが基本構造は全車種共通。各メーカーのトップの AWD 機構には及ばないが、上位から下位まで同じ機構を積むから相対的に小型車ほど性能が高い。松田の4駆に乗ってますが、常に 5% 程度の駆動力を後輪に伝えていて、滑り始める瞬間に割合を変化させます。乗っているとこれがワンテンポ遅れてトルクがついてくるイメージになります。常時4駆のスバルは燃費を犠牲にしていますが、滑った時の感覚はやはり抜きんでていますね。マツダはスポーツ性よりも安心感のある生活4駆であり、燃費もさほど落ちません。他社のハイグレードには劣るけど、300万円前後の低い金額帯においては他社と比べて性能は劣っていないって話をしていた。こういう話って、机上の空論では物を語れるけど、実際に乗り比べてみると全く違ったりするわよね。そこんとこ、仕事柄いろいろと車を乗る人の 4WD に対するご意見を聞いてみたいわね。そんな人がいたらぜひコメントを。それと、マツダとスバル以外の話もネット民から出ており。トヨタの V フレックスフルタイム 4WD 車に、乗ってますが、これでも全く問題ありませんの。岐阜県から長野県の積雪、豪雪地帯を走りますが、スタッドレスタイヤとチェーンでこと足ります。山間部はスバルが多いです。以前のラブ4でも普通に走れてましたが。三菱の RVR やエクリプスクロスの 4WD も、値段も、安くて雪道走行に関してはなかなか良いです。基本的に、デリカ D5 や仙台までの、アウトランダーガソリン車の 4WD システムを踏襲しているものです。別に他のメーカー、例えばトヨタの AWD の性能が低いと、いうわけではなく、ラブ4のガソリン向け AWD は極めて、高性能、でも C セグメント以下は割り切った仕様になってる。大規模メーカーは車格に応じて AWD を積み替えてくるから、300万以下の安い、価格帯に絞ると、安い AWD をそもそも持たないこの2メーカーは確かに優秀になる。コメントは結構ラブ4推しが多かった印象だ。てか、ラブ4はいい車かもしれないけど、今回のコラムの、趣旨は300万円以内で購入できる 4WD の話だからね。ラブ4なんか軽く300万円オーバーしてるし、比較するのはかわいそう。個人的にはデリカ D5 もそうだが、三菱はスバル同様ラリーをしていたから、アクロについてノウハウはあると思うから 4WD としてはおすすめかも。だけど、基本値段が高いからな。デリカミには結構惹かれたけどな。そういう意味では、300万円以内で購入できるインプレッサはマジで押せる。ぜひ、4WD を各社乗り比べたことがある人は、それぞれの特徴をコメントで教えてくれると嬉しいぜ。とまあ、ここまでだと動画の時間がちょっと短めだから、おまけとして2023年買ってそんなしコンパクト SUV という企画があったから紹介。コンパクト SUV なら300万円を少し超えそうだけど、比較的安価な性能の良い 4WD がありそう。全部で4つあったので順に紹介をしていく。まずは我らがスバルからクロストレックだ。価格は266万2000円から328万9000円で、車両本体目標値引きはおおよそ18万円。納期の目安は4、5ヶ月ほどで、リセール予想評価は C+。うん、リセール悪いのはスバルの宿命？さっきも紹介したクロストレックだが、アクロ走破性を含めた走行性能はクラストップレベル。アイサイトを筆頭に装備機能も最新設計が採用されている。キャビンのゆとりで勝負するタイプではないし、レジャーワゴンとしては中途半端だが、走りや同乗者の居心地の良さはピカイチ。SUV としては車高が低いため、乗り降りもしやすいのもポイントだな。納期が早いのも魅力よね。続いてはマツダ、走りとユーティリティのバランスの良さが持ち味の CX-30 だ。価格帯もクロストレックと同じくらいだったわよね。
価格は2458,500円から3915,980円で、車両本体目標値引きはおおよそ22万円。納期の目安は2、3ヶ月で、リセール予想 B- になる。スバルよりリセール評価が高いだと。キャビン実用性の強化で後席周りのゆとりが増し、ユーティリティ性能でも同クラスのライバル勢と互角に戦える。多彩なパワートレイン設定も特徴で、マツダ定番の。ディーゼルターボはもちろん、2リッターのスカイアクティブ X も選択できる。入念に煮詰めたシャシーがもたらすオンロードの走りの良さはこのモデルを選ぶ大きな理由だろう。乗り心地は少し固めだが、オンロードでの走りの良さは随一。ツーリング走行を重視する方にとっては有力候補になり得る存在だ。走りやスタイリングを重視するユーザーがターゲットということは変わらないが、キャビン周りのスペース効率も考慮して設計されたこともあって、後席周りの余裕が拡大。CX3 の弱点を上手にカバーしている。さすがリセール評価がスバルより高いだけのことはある。実用性とツーリングに重きを置きたい人にはぴったりね。そして次はホンダで、便利に使える SUV を、求めるならば外せない選択であろうベゼルだ。これもさっき紹介した車と価格帯が同じだったはず。その通りで、価格は、2279,200円から3298,900円。車両本体目標値引きはおおよそ23万円。そして納期の目安は6、8ヶ月と少し長めで、リセール予想は B だ。一番リセールがいいわね。それだけ、一般受けするってことね。このクラスでキャビン&加湿のゆとり扱い勝手を重視するならば、広々としたスペースを稼げるベゼルは、明らかに上の存在らしいぞ。コンパクト SUV としては比較的大きめのボディサイズだが、狭い場所での取り回しも良好で、幅広い用途で便利に使える。ベーシックグレードでもホンダセンシングなどが標準装着してるのが嬉しいところ。SUV をワゴン的に便利に使い倒したいユーザーにとっては、全方位に隙がないベゼルは魅力的に映るはずだ。後席のゆとりも十分。使い勝手に優れる利点など、フル乗車が多い。ファミリーユーザーにも安心しておすすめすることができる。子供とかいる人には、結構魅力に映ってるようね。それが納期やリセールにも反映されてる。そして最後は日産のキックスで、いいパワーが。生み出す力強い走りは唯一無二の魅力だな。個人的にキックスのデザインはクロストレックの次に好きかも。なお、クロストレックは一般受けは悪い様子。スバル好きからは印象いいんだがな。キックスについては、少し他よりお高めの価格が、2998,600円から3481,500円。車両本体目標値引きも17万円で、納期の目安も長い6から12ヶ月。リセール予想は意外にも B- になる。現行ノートから移植されたEパワーの AWD 仕様は、低中速ではクラスを超えた。力強さがあり、内燃機車では得られない小気味良いドライブフィールが楽しめる実力派。後輪の駆動容量もゆとりがあるため、ある程度のアクロ走破性も期待できる。タウンユースだけではなく、レジャービークルとしても侮れない実力を持っている。後席スペースは今回比較した4モデルの中では最も手狭だそうな。こうやって他車と比較することがあまりないから新鮮ね。スバルとマツダの 4WD 性能は、300万円という縛りが、ある場合、他車よりも抜きん出てる気はするな。スバルもマツダも、それぞれ得意とする 4WD 技術は違えど、同じマニアックな逆張り、レッテル貼られる企業として、これからも切磋琢磨していってほしいぜ。ってことで今回の動画は以上。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。